燃費向上を目的にウエイトローラーとドライブベルトを交換します。ウエイトローラーは前回と同じ KN 規格のものです。ドライブベルトは信頼のキタコのものです。それでは作業開始です。まずはキックペダルを外します。ネジ硬いな。カバーを外します。プラスネジなので舐めないように注意。クランクケースのネジを外します。参考までに順番としてはケースの周りを先に外して最後に真ん中のネジを外します。エアクリーナーのネジもクランクケースに止まっているんで外します。ケースを開けます。プーリーを外します。専用工具が必要です。それとこの穴に合うソケットレンチ。私はプラグレンチで代用してます。ドライブベルトを外します。思いのほかひびとかないですね。ウエイトローラーを交換します。ほとんど走っていないので新品同様です。プーリーにグリスを塗ります。余分なグリスを拭き取ります。
前回は 5.5g でしたが今回は 6.5g にしました。もしかしたら 7.5g でも良かったかも。このウエイトローラーは向きを気にせずにプリーにセットします。ランプレートを取り付けて、プーリーボスを刺して本体に取り付けます。ドライブベルトを取り付けます。クラッチ側に挟みます。ちょっと滑りますね。スペーサーを入れてプーリー側にベルトを入れてドライブフェイスを取り付けます。コツとしてベルトの真ん中あたりを挟んでおくとやりやすいです。クランクケースをはめるときはバッテリーのアースを挟まないように注意。ネジは外した順番とは逆に真ん中から。
エンジンをかけます。駆動系からイオンは聞こえませんね。それじゃテスト走行しましょう。出だしはマイルドな感じになりました。新しいベルトが馴染んでないからか発進直後に谷がある感じ。加速に関しては問題なさそうです。最高速はちょっとだけ伸びました。燃費についてはまた後日。今回はここまで。